しながらね。住所付きだよ、住所付き。ああ、国交省から指導を受ければ入れないよ。120円。程度を言いましょう。何？ここ新幹線に入ってるの？うん。
恐竜ステッカーのプレゼントがございます。詳しくは公式ホームページをご確認ください。お越しの際はぜひ事前テストをご利用くださいませ。今日何曜日？